ああ、名前とこれ。ダニエルです。レーティングは1200。ロイです。レーティング1500です。リバウンドありって知らなくてちょっと負けました。1200から186上がりました。1500から1314枚です。イエーイ